はい、どうもフランスガイド中村です。今私がいるのはルーブル美術館、そして後ろに映っているのはサモトラケのニケでございます。今回はね、ルーブルを代表する作品サモトラケのニケを紹介したいと思います。それでは皆さん、お庭。それではルーブルの有名作品の一つ、サモトラケのニケを見ていきましょう。サモトラケのニケ、面白い名前でしょう。これはサモトラケ島で見つかったニケ像というのがそのまま名前になっているんです。ニケとは勝利の女神のこと。アルファベットで書くと NIKE ね。ある靴のメーカーがね、この名前を自らのブランドにつけた。この靴履いてレースに出てみなさい。勝利の女神という名前の靴だよ。きっと試合に勝てますよって言ったわけね。それがナイキですよ。サモトラケ島という場所は岩山になっていましてね、古くから神々の聖域だったそうです。このニケ像は岩山の一番上に置かれていたらしい。巡礼者たちは岩山を登りながらニケ像を参拝したってんですね。まさに今の私たちと同じですよ。ルーブルの大階段の上にニケを展示することで巡礼の追体験ができるようになっているんですね。土台の部分とんがっております。船の舳先ですね。勝利の女神が船の上に舞い降りたその瞬間を表現している。船は水を切って進んでいくんでしょう。水しぶきを受けております。濡れた服が肌にぴったりとくっつく。お腹真ん中にへこみが見えるでしょう。おへそですよ。胸の形もくっきりと出ている。非常にセクシーだ。正面からは風を受けているんでしょう。服が後ろにバタバタバタっとはたびいている。ダイナミックね。作られたのは紀元前2世紀から1世紀。ビルのヴィーナスとほぼ同時代の作品なんですけど、その時ちょうどヘレニズム文化というものがありまして、彫刻はよりダイナミックに、より官能的になった時代なんですね。まさに躍動感と官能性を兼ね備えたヘレニズム様式の特徴を持ち合わせておりますよね。ちなみにこの彫刻はある映画監督にもインスピレーションを与えておりましてね、有名シーンになっておりますよ。船の舳先で風を受けるケイト・ウィンスレットとそれを支えるレオナルド・デカプリオといえば、そうタイタニックですね。ちなみに頭見つかっておりません。両腕見つかっておりません。翼両方ついておりますが、実は片方しか見つかっていないんです。向かって右がオリジナルね。左の翼は修復の際に石膏職人が再現したものなんです。素晴らしいでしょ。一方上半身なんですが、向かって左側は見つかったんですけども、上半身の右側は見つかっていないんです。だからね、当初翼つけられなかったんですよ。つける体の部分がね、欠損しているので、そこで欠けている体の部分も作り直して翼をつけているんですね。つまりサモトラケのニケは19世紀における修復の傑作とも言えるわけなんです。はい、ではね、一体なぜこの彫刻がルーブルの傑作なんでしょうか。大きいし迫力あるし、一度見ると忘れられないですよね。それも確かにあるんですけども、実はね、別の歴史的な事情があるんです。というのも、ルーブル美術館の主要入り口はもともとこの階段のすぐ横だったんですよ。ガラスのピラミッドができる前は、ルーブルに入館して一番初めに見る作品がサモトラケのニケだったんだ。そのためにルーブルを象徴する作品となり、現在もルーブルを代表する作品の一つとなっております。